どうも、虹色ライダーでございます。虹色音声始まりました。ひっそりと今回はカウントダウン TV の、ランキングを発表したいと思います。僕が勝手に書き留めていた、カウントダウン TV の、ね、週間シングルランキングの資料がありまして、小中高とずっと書いてたんですよ。毎週欠かさず。それをですね、発表したいと思います。もうあのネットとかでも加工すぎて見れないんで、ここだけです。見れるのは、あの知れるのは、ということで、発表したいと思います。今回はですね、1996年の11月9日付の、シングルランキングでございます。50位から、1位を発表します。まずは50位から、こんな感じです。鈴木雅之さんの白夜話したくないから始まっておりますが、こんな感じですね。48位の雪が降る街ユニコーン、これ古い歌ですけれども、多分これ再リリースで、また初登場48位みたいな感じになってますね。ちなみにこのランキングの周りにあるあの色、緑が、ダウンです。前回からダウン、赤ペンが初登場で、ピンクのペンがアップ、前回と比べてアップ、黄色が前回と変わらずという、感じになっております。そのままいきますね。どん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 いきます。はい、懐かしい曲もあるかと思います。次の夢、中西圭蔵ね、スピード、ボディ&ソウル、デビュー曲です。大きな風、アハネ綾乃さん大好き。さよならゲーム、浜田翔吾。どっちでもいい、坂友恵里。友坂理恵の、名前変えて、名義を変えてね、やってるバージョン。覚えてます？そういうの。ちょっと、ふざけた感じというか、真面目な感じの歌じゃない時は坂友恵里に なるみたいな感じだったと思うんですよ。ラズマタズ。大好きだった。そのまま、パフィー、アジアの純真。だからパフィーが、売れてる時代ですね。売れ始めた時、小泉今日子、男の子女の子ね、懐かしい。 You get to burning ね、アニメの歌ですね。フライングキッズ、ディスカバリー。エレファントカシマシ、悲しみの果て、初登場26位。そう、この時にエレカシ僕知ったんですよね。別にこれデビュー曲じゃないですけど。そのまま、エブリートレシング、フューチャーワールド、2枚目のシングルです、確か。林原めぐみいますよ。マックス、ゲットマイラブ。グレイビーラブだね、いい曲。ラルク・アンシェル、フラワー。川本誠、DNA。DNA、2枚目のシングルかな、確か。サーカス、布袋寅泰。あ、ちなみにですね、この字の下手さ加減、ご了承ください。96年だと確か中学生の僕なので、中学生の僕の字です。すいません。書き直しもしてないですね。トップ10、ヤンタムバンドね。チャラのね、バンドです。爆風スランプ、旅人よ、好きだった。猿岩石のね、応援ソング。川原智美、セーブユアドリーム。まだ初期の方ですね、川原智美。ポケットビスケッツ、イエローイエローハッピー。6位、未来へのプレゼント、中山美穂が初登場だった。いい曲ですね、この歌好き。確か岡本真代が作った曲だったはず。5位、恋心、相川七瀬。そうそう、相川七瀬も同時にね、パフィーとこう同じ感じでこう見られるのがあって、こう売れてきたからね。で、まあ、4位パフィーね、これが私の生きる道ですけど、そのよく吉村由美と相川七瀬がよく間違えられてたって本人たちが言ってました。僕は全然そんな風に見てなかったですけど。そのままトップ3、クラシック、ジュリアン&マリー。2位、ナウ&ゼン、失われた時を求めて、マイリトルラバー。この歌めっちゃ好き。あ、俺マイリトルラバーのリトルの綴り間違ってるね、これね。L だよな、これ。間違ってんじゃん、そのまま。で、1位が Can't Stop Falling Love、 グローブです。はい、グローブが1位だった。いや、僕もうナウ&ゼンが好きすぎて、僕女性の曲の中で多分一番好きなんですよ。俺シングル買ったの覚えてますもん。中学生だよな。そう、塾のね、塾行ってたんですよ。塾行く前に買って、だから塾行く前に買ったから塾に持ってったの覚えてるんだよな。クラシックとね、同時に買ったん。中学生のね、男の子が小遣いはたいてこう、シングル2枚買うってなかなかよ。もうそれぐらいこのマイラバの曲はね、本当に好きだった、ハマった曲ですね。まあ、あのグローブのね、1位の曲もすごい好きだけど、はい。
という感じです。懐かしい曲もあったかと思いますが、またね、いっぱいあるんでどんどん発表していきたいと思います。楽しみにしててください。それでは、今回の虹色音声はこの辺で終わりたいと思います。聞いてくれてありがとうございました。さようなら。